我が命に従いその姿を現せ。お兄ちゃん。者の傷を癒したまえ。旋風よ、切り裂け。たける炎の力や。風よ、集いて竜巻となれ。
の者の傷を癒したまえ。力がみなかの者の傷を癒したまえ。かの者の剣となれ。かの者の剣となれ。風よ、集いて竜巻となれ。風よ、集いて竜巻となれ。ソニア、聞けソニア。だが、イクルスさん、そうだ。寒いね。イクルスにヒロ。確かに人は、時代が。こんな時代を恨むなら、なれるさ。そうだソニア、そして少しでも、なれるよ。ありがとう。みんな。これからは、私、ボーゼルなら、わかった。このまま一気にボーゼルを打ち倒すぞ。どいつもこいつも不甲斐ないね。凍てつき、閉ざされた少女の心は、
愛の愛に癒された。